れちゃダメ？逆効果のあれとは、知らなきゃ損する、衝撃の事実。実はトマトやパンは、冷蔵庫に入れると、風味が落ちて逆効果に。低温ででんぷんが劣化したり、旨味成分が減ってしまうんです。トマトは常温、ヘタを下にして保存するのが、パンは冷凍保存が正解。ずっと冷やしてたという人、今日から保存方法を見直しましょう。あなたが驚いた食べ物の豆知識があれば、コメントでぜひ教えてください。